ゆるパパのほびちゃん。はい。アーティファクト。ガンダムアーティファクトですかね。食玩ですかね。サンタクロースのプレゼントです。これはサンタクロースからいただきました。まあ、サンタクロースは見てないんですけどね。クリスマスの朝に起きたら、これがこの箱がここに置いてありました。誰が置いたんでしょうかね。わからない。わからないんですけど、まあ、うちの長男がですね、早く作れ、早く箱を開けろっていうんですね、催促されました、長男からですね。まあこれただですね、箱を開けなくてももう分かってるんですね、中身は。018スーパーガンダム。スーパーガンダムが入ってます。そうですね。なんとなくこれの、アーティファクトっていう、この、模型ですね。気になってたんですね、以前から。ただ、少し敷居が高いかなと思ってました。ちょっと私が作るにはですね、ちょっと難しいんじゃないかなっていうような、感覚では思っていましたね。はい。まあ、実際どうなのか開けてみます。まず開封ですね。スーパーガンダムですね。マーク2、ガンダムマーク2と、さらにスーパーガンダムになるためのパーツですね。2つ、取扱説明書は、ガンダムマーク2の説明書と、さらに、その、スーパーガンダムになるための、パーツの組み立て説明書になります。これも普通にプラモデルですね。すごい小さなプラモデルです。パーツが小さすぎますね。こんなのこれ作れるかなっていうのは、ちょっと不安になってきました。ちょっと色塗ろうかなと思ってたんですけどね。とにかく組み立ててみます。こちらが、なんかスーパーガンダムの、パーツみたいですね。で、こちらにあるのが、ガンダムマーク2のパーツみたいです。もう見た目で判断してみます。はい。では早速作ります。
はい、スーパーガンダムの、マーク2状態ですね。マーク2状態。ガンダムマーク2ですね。すごい大変ですね、これ。もうびっくりびっくりするぐらい大変ですよ。いやー、参ったな。ここまででも2時間、ここまで2時間ちょっとくらいですかね。はい、まだスーパーガンダムになってないですからね。スーパーガンダムに頑張ってやります。はい、まあちょっと目立ったですね、まあバリって言いますか、ヤスリ掛けしました。ヤスリ掛けして、合わせ目消しですね。を、まあ、やりました。で、あと、まあ、ちょっとした隙間ですね。を埋めたいんですけど、まあ、あれですね。実験ということでですね、どうかな、大丈夫かなっていうのはあるんですけど、実験。アイシングジェルってあるんですね。なんだろう。UV レジンで固まる、UV レジンみたいなものみたいですね。大丈夫かな。じゃあこれをパテ代わりに使いたいと思います。これ、まあ、もしくは普通に UV レジンですよね。どっちがいいかわからない。ちょっとまあ、実験なんでですね、まあ、とにかく、穴埋めですね。ちょっとした隙間を埋めるのにですね、要は流動性があるのがいいのか、それとも、べったりっとした方がいいのかですね。ちょっとわかりづらいんでですね、実験して試してみたいと思います。普通に UV レジンの液でやった方がいいですかね。
ミルキーブルーですね。UV カラーレジン液って書いてありますけど。ですね。はい。UV レジンでですね、ちょっと穴埋めって言いますかね、パテ代わりにやったんですけど、なんかこれが、この UV レジンがですね、使った UV レジンが、なんかちょっと軟質なんですね。柔らかい感じのもの、柔らかいものなんですね。ちょっとそれ失敗しましたね。なんかちょっとビニールみたいに柔らかい感じの、UV レジンなんですよ。ちょっとこれ失敗でした。パテみたいには、穴埋めにはなってるんですけど、取れます。こすると上から。これ、意味がないですよね。なんだろう、固まってないのかな。取れるんですよね。上から指でこすると取れちゃうんですね。失敗です。合わせ目消してですね。で、ある程度、隙間を埋めました。UV レジンで隙間を埋めました。パテの代わりにですね。はい。まあそんな綺麗ではないです。で、塗装するんですけど、その前にちょっとプライマーかけてみます。プライマー、塗装前の下処理なんですかね。こういうことやったことないんですけどね、やります。塗装ですね、してるんですけど、ラッカーですね。ラッカー塗ってですね、ちょっとこすったら剥がれちゃいましたね。多分ここ UV レジンですね。UV レジンを、つけたとこなんですね。で、UV レジンが良くなかったんですかね。ちょっとラッカーの塗りが良くないです。他にもですね、UV レジン使ったところ結構あるんでですね、なんか、塗装が剥げてくるところが出てくるかもしれないですね。はい。塗装でですね、これ使います。塗装クリップ。キャンドゥで買いましたね。キャンドゥで買いました塗装クリップ。はい、使います。
塗装が一通り終わりました。塗装をしました。メタルにしましたね。シルバーですね。シルバーリーフ。あ、違う。シルバーリーフじゃないな。ですね。メタルシルバーですね。TS83。で、TS14 ですね。このブラック、ツヤありブラックですね。こちらを下塗りして、この TS83 を吹きかけてくださいと説明に書いてあります。TS ブラックを必ず下塗りしてください。はい。じゃあちょっと組み上げますね。ガンダムアーティファクトですね。ナンバー018スーパーガンダム完成しました。すごい大変だったです。もう細かすぎてですね、パーツをこう持つのも大変でしたね。HG、HG のプラモデルですね、144分の1の10分の1ぐらいの大変さですよね、体感的には。10倍ぐらいです。10倍ぐらいの苦労をしたかなっていうのは感じました。ですね。で、一回、パーツを落としたんですね、下に。一つ。でもうそれもパーツも小さくてですね、ゴミに紛れて分からなかったんですね。すごい探すの大変でした。はい。ですね。これ制作時間ですね。素組みの、普通に組み立てた時間はですね、4時間と30分です。いろいろやってるんでですね、合わせ目きしたりですね、ペーパーかけたりとかですね、塗装したりとかしてるんで、もっと時間はかかってるんですね。ここまで仕上げるにはもっと時間はかかってるんですけど、そうですね。これ、形成色、この元の色ですね、この状態でもかなりかっこいいですよね。あえて塗装するっていうのも、YouTuber の方とかやってられますよね。細かい塗装、筋彫りとかしてですね。すごいですよね。そういう人の見ると、とてもじゃないけど、そこまでやるのは、私はちょっと厳しいかなっていうようなところありました。UV レジンでですね、ちょっと隙間埋めですね、穴埋めとかやったんですけど、それも適当でですね、うまくいってるとこ、うまくいってる私の基準でうまくいってるって言っちゃダメですかね。うまく穴埋めできているところとできてないところはあります。あとですね、その UV レジンを使ったせいですかね、塗装が剥げてるんですね、一部。ですね。この膝小僧のところが塗装が剥げてます。はい。サンタクロースのですね、プレゼントでいただきました。こちらですね。サンタクロースかと何かわからないんですけどね、クリスマスのプレゼントだと思います。だったんでですね、取り急ぎ作りました。多分ですね、これをプレゼントした人はですね、完成品が入ってると思ってたみたいですね。これ発行だから、こ
これをですね、見せたらですね、何って言ったんです。わからないって言うんですよね。これはですね。多分、サンタクロースらしき人にこれを聞いたらですね、色を塗ってたせいもあるかもしれないですけどね、わからなかったんですね。これが何なのかですね。完成品が、この箱の中にですね、完成品が入っていると思ってたみたいです。はい、そうですね。このスケール感がいいですね。私はこの大きさいいですよ。作るのは大変ですよ。小さすぎてですね。そうですね。ガンダムシリーズですね。バンダイのガンプラですね。144分の1よりもですね、さらにもう少し小さいスケールが私は欲しいんですよね。200分の1とかですね。そういうスケールでの大きさのものが、ちょっと欲しいかなと思ってたんですね。これはちょっと小さすぎるんですけどね。小さすぎるって言いますかね。でもこれはこれでいいですよね。作るのは大変です。作るのは大変ですけど、完成させるとですね、やっぱそれなりに満足感あります。はい。評価ですね。星4つ。星4つです。ガンダムアーティファクトですね。スーパーガンダムですね。はい。はい。以上、ゆるいパパのレビューでした。はい。ご視聴ありがとうございました。これはペプシのボトルキャップですね。ずいぶん昔のものですけどですね。これもいいですけどね。